はい、皆さんこんにちは。八幡保育園の飛山でございます。本日はですね、八幡保育園の、園開放日のご案内でございます。八幡保育園ではですね、月に数回、まだ保育園に通われてない親子様向けにですね、園を開放しております。小熊の森というですね、名称の下で、開催しております。ぜひね、よろしければ、ご参加いただきたいなと思います。またですね、お母さん方も、何名か、すでにね参加されているような状況でございます。ぜひお母さん同士で情報交換してもらったりとか、なんかね、ママ友ネットワークを作ってもらったりとか、そういう意味でも活用していただければ当園としてもありがたいかなと思いますので、よろしくお願いします。またですね、園の口コミ、評判、いろいろあるとは思うんですけども、できればね、そういう実際の現場を見てですね、見たりとか、子どもたちの様子を見たりとか、なんかそういう部分でもですね、実際園の様子感じられる部分がたくさんあると思いますので、そういう場としても、使っていただけたらありがたいです。ということで、今回で、園開放日のご案内を、させていただきました。またね、開放日のスケジュールも下の説明欄に、ちょっとねURL をまとめてます。この下の説明欄の方もちょっとねご確認いただきたいなと思います。はい、ということで、今回も八幡保育園飛山がお送りしました。ありがとうございます。